車を運行いたします。今までは15メートルのを繰り返していた機関車ですが、いよいよ周回コースを走ります。機関車を運転いたしますのは牟田場福次運転士です。それでは宍粟市立芳賀中学校吹奏楽部の演奏になって隣鉄機関車の運行です。運転技術は日々磨きをかけてまいりましたので、どうぞご安心ください。近鉄機関車順調に進んでおります。さあ、機関車が無事に戻ってまいりました。無事に運行できました。皆様、隣鉄機関車のしい門出に今一度大きな拍手をお願いいたします。